後ろ置いちゃっていい。みなさんこんばんは。こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。今日でついにこのしーちゃん1分間コーナーも終了になります。終了になるんだよね。でも問いかける人がいなかった。で今日はさっきみんなテレミンのメンバーで何を買ったかな、買い物したんですけど、何を買ったでしょうか。正解はプッチョです。なんとテリミンのメンバーのうち2人が推し面を引いてたので一発で、すごかったです。あとウサポンの話をしたかったんですけど、あれぐちゃぐちゃになっちゃった。早く早くしーちゃん、ウサポン、ウサポン、ウサポンなんで、ヒサノンからもらったウサポンなんですけど、ウサポンにならないなった。あれ終わってる。終わっちゃった。チェリミーのチェリーミニーズ、イエーイ。はい、皆さんこんばんは。まずはチェリミーの自己紹介をしたいと思います。はい、はいはい。あなたに出会え、あなたに出会えて嬉しいちゃんに特技や重大みんなにハッピープレゼント、平山静香です。しーちゃんって呼ばれてます。よろしくお願いします。しーちゃん、しーちゃん、イエイ。ありがとうございます。はい、チェリミン一のリズム音痴、天使の生まれ変わり、ゆりえちゃんこと宇田川ゆりえです。よろしくお願いします。ゆりえちゃん、ありがとうございます。はい、いつかはあなたをメロメロにしたい、ミキメロこと木崎美希です。よろしくお願いします。はい、チェルミンの元気なポジティブマン、ヒサノンこと夏焼ヒサノです。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、今日も全力で頑張ります。スマイルスマイリースマイリーカ、リカピことサダリカです。よろしくお願いします。リカピ、イエーイはい、私たち5人で、はい、せーの、チェリミンです。よろしくお願いします。はい、私たちチェリミンは秋葉原を中心に、オリジナル曲をメインにライブ活動をしています。はい、ね、はい、今日はですね、椅子が3つ空いてるんですけど、はい、今日はゲストさん、なんと豪華ゲスト2組呼んじゃいました。はい、2組ですよ。はい、今日はですね、ゲームコーナーはなしで、トークをゲストさんを呼んでいろんなお話をしたいと思います。では早速一組目のゲストさんを呼びたいと思います。はい、せーの、レジェンドさん。かっこいいですね。はい、座ってから入るか。はい、それではまずレジェンドの3人、自己紹介の方お願いします。入ってるかな。じゃあこれを使ってください。はい、冷静沈着やるだけあります。レジェンドリーダー、アーたんこと足立あつかです。よろしくお願いします。アーたん、はい、マイペースな中二病、好きな食べ物はイカの塩辛、マリ太郎です。お願いします。マリ太郎、入ってない。と、青いリボンがトレードマーク、ミリア嬢こと青いミリアです。よろしくお願いします。ミリア嬢、はい、レジェンドさん3人にお越しいただきました。じゃあいろいろお話を聞いていきたいんですけど、はい、まずはメンバーの構成について聞いてもいいですか。はい、どうぞ。はい、構成、普段はどのような曲をやってらっしゃるんですか。はい、一応アニソンユニットっていうことで、はい、自分たちが好きなアニソンから、選曲して、ちょっとダンスもやりつつ、アニソンを歌ってます。お、はい、なんかもう見てるとね、歌もうまいし、ね、ダンスもうまいし、ね、スタイルも抜群だし、ね、こんなん着れないもんね、チェリー。着れる、チェリー。今ね、ちょっと言ってもいい、うん、なんか
背中がねすごく綺麗でドキドキしちゃう赤い赤い赤い後ろから見えないからねうんツルツルですより切れるこういう切れないで絶対切れないですいや大丈夫大丈夫切れます切れます下もん勝ちですよもうみんな本当にそしたらそんなアニソンやってるみたいなんですけど好きなアニソンは何ですか、はい、好きなアニソンそれぞれはいそれぞれ好きなアニソンんとなんかアニソンっていうかあの坂本真綾ちゃんご存知ですか声優の結構あのアルバムもたくさん出してるんですけど真綾ちゃんの歌が好きですねと、まあ、その真綾ちゃんをプロデュースしてるあのやっぱ菅野陽子さんが実は、はい、好きなんで、はい、もう菅野さんの曲は大体聴いてる感じです、はい、実際にやられたりしてるんですかレジェンドさんレジェンドではやってないですね結構曲自体が難しいっていう難しくていやなんか結構個人的にやるときはなんかこうやったりするんですけど あんまりこう打ち曲ってなっても結構難しいんですよそうそうそう打てるのかなっていう曲とかが多いんでんなんかあんまりライブとかでやってないんですよねあ、はい、プラチナそうですね、はい、どうしたしーちゃんあプラチナとか好きだ、ね、あ大好きですはい、はい二人は、うん私は水木奈々さんとか川田真美さんとかが結構聞きますね。あとはあの本当に同じ感じで菅野陽子さんの作品をよく聞きます。はい。ここは一緒なんですね。そうですね。どうですか？好きなアニソンは。ね、超ね、話していいよ。からね、そう私はあのアリプロジェクトとか好きです。はい。なんか顔が赤くなってきた。可愛い。可愛い。シャイなんですね。普段喋らない。そうそうそう、うん、会話ができなくてちょっとねもう困ってるからね。なんかね、学園とかでシーン。うんそうなんかここ二人はね結構ワイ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 なんかアホなことやってるんですけど一人なんかシーンみたいな別にあのなんだろうこう暗いわけじゃないんだけど仲悪いわけでもないけど静かなんですいつも楽屋でもステージでもおとなしいキャラみたいですねはい、はい、だってより一緒です一緒でしょ一緒です嘘でしょ喋らないから、ね、ずっと喋ってるでしょ、ね、聞いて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 ってすぐ言うで言うよねちょっといいかなはいかなじゃあ次の質問いきますか普段私生活は何をしてらっしゃいますか私生活そうきたかそうきたか私生活何してるだろうなんかね言うとねまあ言うとねイメージイメージ的なまあもともとなんかねないかもしれないけど家ではだいたいパソコンしてでもらしいらしいですよらしい、こんな感じで、ね、引きこもりですか引きこもりですね完全になんか休みの日とか絶対引きこもってますね意外、はい、意外と、ね、確かになんかバリバリ外に出てる、ね、なんか外に出てなんか何すればいいかわかんないですよねうん、なんかその辺にお茶するとかそんな感じでもないしだったらなんか家の中でこう寝とけその方がちょっとお家で外に出ない感じで、はいはい、あ仕事とかしてるわけじゃないんだゲームなんだ両方やってるよ一応ちょっと仕事もやってるよ仕事もやって疲れたらゲームみたいな、はい、私は ある程度私のことを知ってる方だったらご想像つくと思うんですけど、うん、テレビ見ながらビール飲みながらグラッツとイカの塩辛を食べ続けるお酒すごいなんです強いですか、うん、ずっと飲んでるんですよ意外に飲める人いる、ね、パソコンしててもビール片手、うんうん、雑誌読んでてもビール片手みたいな感じ、ね、初め会った時そんな印象全然なかったんですけど、うんうんうん、今もあんまりイメージない、ね、ないないない、うん、だいたいそれ以外はまあ外でね、まあやるべきことをやってやるべきことをやってやってでちょっとどっかしら寄って一杯飲んで帰ってゆっくり飲んで寝ます
飲んでばっかり飲んでばっかりだ、飲みキャラっていう感じですね。飲めるチェリミ、未成年だね。未成年は飲めないか。うちは梅酒つけてます。梅酒美味しいよね。ビール派ですか？ビール。違うんですか？梅酒。あ、でもおばあちゃん、うちもおばあちゃんつけてるよ。うん、ちーちゃん飲めるもんね。梅酒の瓶が3本すごい飲むよね、しーちゃんもね。意外と梅酒しか飲めません。はい、じゃあ次いきますよ。今、メンバー3人みたいなんですけど、はい、今後メンバーさんは増える感じなんですか？増えますか？まだちょっと分かんないですけど、うん、なんかこうもっとこう盛り上がりたいっていうのはあるんで、増やしたい。なんかね、ちょっとオーディションとかやっていいかなみたいな。であ、メンバー募集してます。レジェンドに入りたい方お願いします。ぜひぜひ。はい、はい、さあ、そうしたら、視聴者の方の質問を聞いてみましょうか。はい、ハンドルネーム、ねここさん。寒い季節になりましたが、好きな鍋料理は何ですか？キムチやろキムチやろビールを飲みつつキムチやろ鍋の季節だもん ね、お酒も進みますよね。そうそうそう、なんか寒いっていうわけじゃないけど、こうこたつに入ってみかんみたいな。あ、みかん派。みかん派。みかん派。キムチやろキムチやろ。だね。チェリミーはどう、好きな鍋料理？あんまりしゃぶしゃぶ食べたことないので、しゃぶしゃぶ食べてみたいです。はい、しゃぶしゃぶない、しーちゃん。多分ない。あ、ほんと？しゃぶしゃぶないんだ。多分ないです。なんか鍋に入ってるのはなんか豆腐、うちは豆腐だけ湯豆腐それ湯豆腐じゃん、鍋じゃなくて湯豆腐だよ。そっか。で、今度鍋パーティーやろうね。ああ、やろう、やりましょう、みんなで。いい、ね、ぜひぜひ。はい、じゃあそろそろ時間になってきたので、レジェンドさん、告知の方をお願いします。はい、告知、告知、こちらのカメラで、はい、今後の告知を。はい、次、はい、23日、はい、秋葉原ロケットゲート。そんな自信ない感じある。はい、23日、はい、ロケットゲートさんにて行います。その次は27日ですね。27日も、ロケットゲートさんの方で行います。で、12月4日には、これはね、ちょっと好きな人は面白いかも、あのマクロスフロンティアの、オンリーイベントなんで、すごい、ね、大体こう曲を、いろんな曲を網羅して、そうですね、はい、はい、ね、ちょっと選んで、はい、好きなのを選んで歌うので、ぜひ興味があればお願いします。イエイ、はい、詳細はブログとかを見れば分かる感じですかね。そうですね、はい、レジェンドの、ブログと、あとそれぞれで、アスカのニュースタイルっていうブログと、はい、マリブロっていうブログがあります。はい、はい、ちょっとブログのタイトル名わかんないです。わかんないです。青いメディアで調べれば、はい、出てきます。調べてください。はい、あとはミクシーのコミュニティとかも、はい、立ち上げていただいているので、ぜひ気になったら覗いてみてください。はい、ぜひ皆さんよろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。はい、それでは、今日本当にありがとうございました。この後ライブタイムもあるので、みんなで盛り上がれたらいいと思います。はい、それでは今日のゲストさん、レジェンドさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、あちらの方で、はい、もらいます。はい、それでは私たちも MC を交代したいと思います。大丈夫かな今日はね、ミキメロとね、大丈夫かな、サウンにお邪魔します。大丈夫かな。じゃ、頑張ろう、ミキちゃん。イエーイ、イエーイ。これね、はい、それでは次のゲストさんを呼んでみたいと思います。せーの、あゆみよさん。イエーイ、イエーイ。かわいい、かわいい。お願いします。お願いします。じゃじゃん、じゃあ自己紹介をお願いします。はい、あゆみおの赤たんと、あゆみんこと山城あゆみです。よろしくお願いします。あゆみん、入ってる？
入った。はい、あゆみおのピンク担当みよことさくらみおです。よろしくお願いします。みよー、がんばみー、がんばみーよー、がんばみーよー、かわいい。はい、はい、あゆみお、はい、あゆみおさんは、はい、あゆみおさんっていい名前ですね。はい、もういや、まあ、誰が考えたんですか。すごい分かりやすい。みおで、もうあゆみおってすごい安易なんですけど、でも結構、覚えてもらいやすいかなと思って、うん、最初いろいろ、そうですね、候補はあったんだよね、いろいろ。例えばあったの。あったじゃん。いやでも忘れてる忘れてる。みお知らなかった。いや、どうするってなったんですよ、うん、どうするってなって、でも思いつかなかったんですよ、最初は。だからとりあえずパニックなんだけど。みお知らなかったってよ、ゆみ。あれ、ね、あったじゃん、いろいろ。あ、でもなんかこういう名前どうって提案されたのもありました、みおちゃんが。いや、あいろ、周りの、そうですね、ファンの方とかにこの名前どうって提案されて、これはねえだろうっていうのとかありました。いや、でそれはね、これ面白いって。いや、なんだろう、なんか、まあ、ゆみおはゆみおです。そう、はい、そう、まとまった。こんな感じで、はい、そうですね、いろいろ。はい、みおちゃんついていけてないけど大丈夫、もっとやってください。 OK です、お邪魔します。やってください。はい、こんな感じで。じゃあ、はい、何しましょう。ちょっとみきちゃんから。私から、はい、曲とか聞く。歌う歌う。あ、そうだ、はい、私たち、うん、チリミンの中で、はい、そこのメガネの子と、メガネの子、メガネの子って言われて、はい、いっぱいで、メガネの子、メガネの子とユニットを組んで、はい、2人でやったりすることもたまにあるんですけど、はい、なかなかね、2人とも歌もダンスもいまいちで、選曲とかすごい困ってるんですよね。そうなんですよ。けど、あゆみおさんはいつもどういう風に選曲とかしてるんですか。選曲はなんかいくつかお互いにこの曲どうかなっていう候補をまず上げてみて、でそれでお互いに聞き合ってみて、でも結構これいいねっていうのが一緒だったりします。そうだね、なんかいくつか候補あっても、うん、これいい、私も好き、この感じっていうのが結構一緒だったりするので、うん、それでやりやすいかなって。やって一回なんか2人でカラオケで歌ってみたりして合うかどうかとか。確かに、なんか2人でサビを歌った時に声が、あ、なんかこの曲ちょっと微妙かもなとか、合うなっていうので決めてますね。参考になった。延命の参考になった。すごい参考になりました。本当ですか。本当ですか。本当になんかね、結構なんか違うんだよね、なんか好きなのが。そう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 、だからそうなんだって思って。なんか違かったらもう片方に合わせちゃうのもいいかもしれないですね。片方に1曲合わせて、もう1曲はもう片方に合う方とかにしたらいいのかなって。ありがとうございます。おー、そうなんですか。悩み相談みたいな。そうですね、はい、悩み相談かなって思います。もうよかったね。じゃあ、はい、裏でちょっと話とか聞いてて、今の感じも、みおちゃんって絶対ちょっとすごいしっかりした子だと思ってて、しっかりしてるんですけど、しっかりしてますよ。してるんですけど、今の話してる感じとか、ちょっと裏で話した感じとか、あ、実はちょっと面白そうと思って、あゆみちゃんから見たみおちゃんってどんな子ですか。ちょっとプレゼンしてください。全然、あ、でもみおはなんかね、途中からね、バカになったと思う。なんか言われた。違う。バカになった。違うんだね。いや、本当に一番最初、まあ、前グループ一緒の時の同期の時は、なんかすごいもう引っ張ってく、引っ張ってくっていうか、なんだろう、みんなをまとめて引っ張ってくリーダーみたいな、まあ、リーダーだったし、そういう存在ですごいしっかり者のイメージがあったんですけど、なんかだんだん知れば知るほど、あれバカって なんか思う部分があって。そうなんですよ。なんかね、勘違いが多いし、なんか文字とか勘違い、勘違い、じゃあなんかいい意味だね。別になんかなんて言うんだろう、あのね、結構なんか悪い感じとかやめていくね。なんか大丈夫。うちらの間の勘違いとかじゃなくて、なんかなんだろう、こう、それはあのこうしようっていうものがあるとしてじゃないですか。なんて言ったらいいの、難しいんですけど、なんかね、なんかたまにんってなる時があります。それがんなんだけど、どういうこと。なんか、難しいんですけど、まあ、天然とはまた違うんですよ。
天然とはまた違うし、いや計算してるとかじゃなくって、なんか同じことを何回も言ったりするときがあるなと思う。ボケてるみたいじゃん。大丈夫。そう。でもまあ天然って、まあ、天然って言ったら一番近いのかもしれないですけど、でしっかり者に見えて、実はみたいな、天然みたいな。しっかりしてるよ。しっかりしてるって本人は思ってるんですけど、結構なんか、まあ、これ私もそうですけど、なんか勉強とか苦手なタイプだから、結構クイズとか出されると本当に分かる、バカさが。本当に分かる。それはちょっとうちだもん、多分、ね、違うんですよ、私も自分でバカだと思うけど、上を行く、上には上がいるよ、本当に。あ、すごい。本当に。あ、みおちゃん見た目すごい綺麗だけど、ね、中身はちょっとユリみたいなこと、ちょっと、ね、ちょっと喜んじゃう。合うと思う。うん、そんな感じですかね。あ、ちょっと濃く、はい、あゆみありますか、あゆみちゃん、はい、みおちゃんから見て、あゆみ、どんな感じですかね。バカバカ言われてたから敏感しないと、ね、そうだよ、あゆみね、仕返し仕返ししていいよ。仕返しなのかな。仕返しとかじゃないけど、仕返し、うん、あゆみか。どうですか、最初のイメージと今のイメージ違う。最初はすっごい怖い人だと思ってた。怖い、なんでですか。なんで威圧感があった。威圧感、なんかね、なんだろう、ドーンって感じ。どういうこと、どういうこと。なんだろう、なんか存在、オーラがあった、すごい。いやいや、もう、うん、山城あゆみですみたいな。おう。私あゆみよみたいな、オーラがあった。うそ。今は変わった。今ね、あゆみも抜けてるよね。いやー、嘘ボケボケ、 あんまり嘘抜けてますか。たまに、たまに抜けてる時がある、嘘、しっかりしてるよ、私。だって結構みーよにこうだよって教えること多いから、2人でいると、じゃあそれでいいよ、自分は頭いいのかな。もうそれでいいよ。はい、まあ、そんな、そんな感じですね。マイペースですね。はい、じゃあ、はい、マイペースなそんなあゆみおさん、はい、告知とかありますか。はい、来週の水曜日ですね、11月23日の祝日の日に、私たちあゆみおは、ラストライブになります、はい、でこちらは、秋葉原ロケットゲートさんにて出演させていただきます。最後になりますので、はい、ぜひ皆さん一緒に盛り上がってください、はい、お願いします。お願いします。では、はい、しーちゃん、しーちゃんどうした。名前呼んで欲しかった、ね、萌えっぽいく、萌えっぽい、ね、超かわいい、やってやって、萌え声が大好き、ちょっとタイミングを計らってたのに、もう時間ないような、また言ってほしいね、テレビで言ってほしいね。はい、じゃあ、じゃあここに、お願いします。11月23日、あゆみおのラストライブだよ。みんな来てね、バイバーイ。すごーい。ねえねえ、名前呼んで欲しかったから。しーちゃん、しーちゃんって呼んであげてもらっていいですか。しーちゃんって呼んで欲しかったんだよ。ほら、ボケてる。ほら、ボケてる、ボケてる、ボケてる。しーちゃん、これからもよろしくね、バイバーイ。バイバイしちゃった。ありがとう、ありがとうございます。ありがとうございます。やったね。じゃあ、ありがとうございます。じゃあ、しーちゃんも最後可愛く送り出してください、二、人を。萌えボイスで。私もこのまましか喋れない。いけ。じゃあ、みんな今日、まあ、可愛い。頑張れ、はい、せーの。あゆみおちゃん、ありがとうございました。可愛い。ありがとうございました。ありがとうございました。嬉しかった、高まった。ありがとうございます。よいしょ、可愛かったね、すごい。毎回会うたびにやってもらってるね。さあ、そんなチェリーミニッツも、はい、なんと急なんですが、はい、この今日の回で最後だったんです。へえ、最後です。笑っちゃった、ね、そうなんです、番組が今日で最後だったんですね。どうだった？タバスコのたこ焼きとかあって、私は食べてないけど、懐かしい。
懐かしい。タバスコマヨネーズとか飲んでくれたよね。なんかさ、ラブでその時視聴者の方も ね今見に来ていらっしゃる方もあの罰ゲームを受けていい思い出だね。いますね。一番の思い出は飲みましたね。チェリーミニッツの一番の思い出は今日は時間の関係上いなかったんですけど、やっぱりゲームがとても大好きでした。はい、そうだよね。ゆりはビンタもされたしね。ハルルさんにビンタしてもらったもんね。よかったですよ。よかったですよ。ゆりより好きだもんね。はい、どうしたのは、うんと、トーク力がちょっとついた、うん、どうですか。あ、ついてない。なんか喋るのって大変だなって、テレビとか見ててめっちゃ喋ってて面白いのに、自分がいざ喋ってみるとすごい難しいから、うん、とっても勉強になったし、テレビで喋ってる人ってすごいなって思います。確かに、ね、すごいよね、うん、今日なんてウサポン失敗しちゃう。そうだよ、ウサポン、肝心のウサポンぐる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 ってね。みきちゃんは、みきちゃんは、私はね、まあ、一番の思い出は大好きなアイドルのユニットさんで、マカロンジャパンさんっていうのがいるんですけど、が来てくれた時にもうすごい嬉しくて、もうなんかチェリーミニッツやっててよかったなって思いました。はい、ユキの二人ずっと、あ、そうですね、ダンスでも可愛すぎてあんまり喋れなかったからね。高まりすぎた、結局ね、そう、すっごい高まってたもん、一番高まってたよね、きっとね。ごめんなさい、そうなんです。ね、はい、リカさんは、私、でもなんか、まあ、ヒサノも言ってたけど、トーク力は、まあ、ちょっとはついたかな。ユリもあのアドリブがすごいライブでも聞くようになったし、本当に初めはね、喋れなかったんですよ、ユリは。ありがとうございます。まず前を見て喋れなかったのが、喋れるようになったし、そうなんです、ちょっとは成長できたかなと思います。やった、はい、ね、またニコ生とかもね、やっていけたらいいよね。ね、そうですね、はい。じゃあそのそうですね、ライブの告知しましょうか。はい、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 私だ、はい、11月19日渋谷あれもう一回やり直せ、もう一回やり直せ、カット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 、はい、入ってみよう。はい、11月19日渋谷レックスさんで10時半オープンのライブにテリミ出ます。皆さん来てください。お願いします。お願いします。はい、その次の日11月20日秋葉原ペンタゴンさんで私の生誕ライブも含め、セリミン主催のライブがあります。イエーイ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 。時間は6時オープンです。その日はアイラボさんとチェリーブロッサムさんとセリミンでライブをやります。ちなみに私の大好きなチェリーブロッサムさんがその日解散となってしまうので、ぜひ皆さん応援しに来てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、はい、チェリミンみんなアメブロミクシーをやっております。ミクシーではコミュニティがあるので、ぜひぜひチェックしてください。よろしくお願いします。お願いします。します。はい、じゃじゃん、時間が余ったよ、はい、フリートークフリートーク、フリートーク、時間が余ったよ、余ったよ、ゆり、どうしようかな、余っちゃったよ。そうそう、さっきさ、はい、プッチョをみんなで買った話したじゃん、うん、はい、で、なんか特典みたいのがついてて、おまけみたいのが写真集で、ね、ちっちゃいの、うん、ミニ写真集、ね、そうそう、したら後ろに秋元町、あ秋元先生からなんか一人一人キャッチフレーズみたいのがついてて、なんかすごいいいな、チェルミンも欲しいなって思いました。開けてもらう、そう、募集中です。そうそう、お願いします。お願いします。なんか眉は大人になんかなるなみたいな、あ、そうそう、眉よね。そう、私たちも欲しいね。大人になんかなるな、ミキメロ。なるな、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 なるなって言われてるよ。なんか新車喋りたいことある？あの、今日はなんかドキドキ、あの、喋りたいことが全部言ったので大丈夫です。やった、よかったね。はい、
い、はい、サンタチェリーミニッツも今日でこれで終わりです、はい、では皆さん今までありがとうございました。ありがとうございました。私たちがせーのチェリミンでした。ありがとうございました。ありがとうございます。バイバイ。